こんにちは。画面をご覧いただいているようにビットポイントジャパンで、カルダノの取り扱いが8月25日水曜日にスタートいたします。これに合わせてですね、たくさんの方がこれ講座を開かれると思うんですけども、私が考えるに一旦ね、価格はね上がっていくと思うんですよ。でその後で決済の方がちょっと手間がかかりますんで、一度に決済される方が増えるんではないかなというところですね。その他ね、ステーキングプール運営者のリピさんとかをお招きして、いろいろとお話を聞く機会がありますんでね。それから他にもね、これは今度機会があったらやろうかと思うんですけども、カルダネーダ10万円勝負のバクちゃんさんとかね、こういった方にもお話聞く機会があると思いますし、その他ね、渡辺瑞香さんとかも注目されてますんで、初日本上場ビットポイントカルダネーダ、こちらの方に注目していきたいと思います。きっとですね、多くの方が待ってらしたんじゃないかなと思います。でやっぱりね、すごいのが、10万円が1億円にみたいなね、そんなキャッチコピーが踊ったのが、この体のエーダーだと思いますけども、まさにそれが実現した唯一の、案件になるんじゃないかなと思いますね。様々な ICO が飛び交いましたけども、ほとんどがね、どうなったかよくわかんないもので、これだけが唯一本物だったのかなと。いうところを振り返って確認できるんじゃないかなと思います。私も2014年からね、このカルダネーダ専門で、暗号通貨情報を発信してきて、やっぱりね、体の身寄りに尽きるなというところでございます。引き続き支援の方よろしくお願いします。そして、カルダネーダをはじめとするブロックチェーンエキスポ、こちらの方がね、10月に予定されております。私もこちらの方に出資させていただくんですけども、主催をされるのが、出展ですかね。されるのが、カルダネーダ10万円勝負のバクちゃんさん、ワクタさんですね。こちらの方も大注目でございます。チャールズ・ホスキンソンさんもご登壇されるそうなんで、注目のイベントになっております。それでは、今回は以上です。